このようなフォーメーションを予想しています。ですから中野がいない中で大山が入ったというメンバー、なかなか思うような結果がここまでは出ていないという中で、現在2連敗中、ホーム初勝利を狙います。さあここでシュートを打っていった、うん、弾いたボール、さらに今日大山が仕上がりの最初のセットで、うん、直接行く、ここは一旦下げて大山使う、三角も入ってきた、ファーサイドパスキッチ落として、うん、打てるか、クロもなんとか剥がしてパスキッチサビになって逆サイド展開、真渡り上がっている、真渡りはどうする、そのまま推進力を逆サイドへ上げて飛び込んできた、今後も高さがあります、誰に合わせていくか、カルドラが来た、しかしその前に おっとここはオウンゴールになりました、ハスキッチ、そして小野、小野がかわした、手を上げている真渡り、その前黒川が入っていきましたが、大山のクロスボールにハスキッチの向こう側と合わせていきました小野、そしてこぼれ、そして小島が運んで渡部、小野が動き出す裏のスペース、中にハスキッチがいる、おお、そして今度は北九州のオウンゴール、センターバックとキーパーの間、速いボールを送ってハスキッチ選手へというような部分だったと思うんですけども、だんだんとハスキッチがゴールに近づいていきます。ハスキッチの動き出し、ファーサイドから飛び込んでいく、ボスに当たる山越、ここは大宮の最後攻撃、そして今度はグリオンとゴールキーパー笠原がちょっと滑ったところで、ここは押し、まあ、佐藤も開幕からスタメンでメンバーに入りましたが、その後怪我がありました。んここは体を入れてハスキッチ、ハスキッチシュート打った、ニアサイド、生駒の辺、北九州も永田の対応、真渡りがボールを奪って、さあ今へ、今へ、今合いません、しかし後ろから川面の視野からの危険付き席で出場できていませんが、さあ柴山が持った、柴山は得意のドリブル、ドリブルでそのまま自分で行くのか、エリアの中まで入っていく、振り抜いた、そしてクロスを今へ、その後ろ側シュートを打った、スローありますか、はい、そして今かこぼしたところ、ここはよく今を見る、今の前で、しかしここは小島、柴山、今のシュート、ボールを前に送らせ、送られたくないですね、ただここはつながった大宮、今です、逆サイド、今がここは自分で行った、高さ対策という部分でも、効果が出てくると思いますね、このまま柴山です、柴山に対して村松、柴山強いところを見せた、さあ裏にボールが出ていく、シュートを打つ、まだあります、小島のシュート、その名残を持ってスタジアムに足を運ぶ方々も多く